せた、うん、あと楽しむだけ。今日の面接終わってから何も手につかない。いやー、家に帰りたくない、家に帰ったんだってもうさ、考えちゃうもん、絶対そのことばっかり。おはよう、すず。おはよう。当日だね。当日ですよ。ちょっとまだ化粧してないので、うん、まず化粧します。そうだね。心情はどう？めっちゃ緊張してる。これ5時ぐらいなんだよね、うん、選考がね、段階がね、うん、最後に近づくにつれてさ、うん、絶対内定取りたいとかさ、うん、まあ、絶対行きたい企業に行きたいっていう気持ちがどんどん強くなってきて、絶対落ちたくないなって思ってるから。そうだよね、緊張するね。1日のさ、流れ聞いてもいい、うん、あ、そう、面接まで。そうだね、そうだね。今日はまず1限あるんだよね、大学だからこんな朝早いね。で、大学行って帰ってきたら先輩に最後に1回ちょっと面接の流れ、うん、一緒に確認してもらって、で2時から面接で、2時からの面接が、まあ、1時間ぐらいあって、それ終わったら、まあ、大学の講義もう2個あるから、うんうんうん、もう2個受けて、また明日はもう1個面接があるんだよね。で、まあ、そこの準備を今日の午後、授業が終わったらするかなって。もう OK、 はい、OK、 あ、 OK、 はい、気合入った、気合入った、あー、いい感じだ。いや、すずさ、うん、昨日もめっちゃ緊張してたというかさ、うん、不安なのかなって思ったような一面があって、たんだけど、うん、昨日なんか泣きそうになったよね、私ね。え、そう。え、緊張します？明日。うん、めっちゃ怖い、めっちゃ怖い、なんてか分かんないけどめっちゃ怖い。明日って明後日もあるじゃん。はい。で、2つともさ、もう結構最終の方じゃん。というか、だって2つしか受けてない。そうだ、2つしか受けてないからこそ、この2つダメだったらなんか来週から自分どうなっちゃってるんだろうっていう、めっちゃ恐怖、めっちゃ恐怖だわ、うん、ね、なんかさ、でさ、就活人生変わんないとかさ、はい、これまでさ、自分がなんかさ、言ってきてさ、うん、いや、言うのは簡単だけどさ、ね、自分がいざ就活する身になるとさ、いやそんな軽々しく言うなよって思うよ。いや、やっぱ当事者になると違いますよね。違うね、全然違うね。まあね、でもこれまでやってきたこと出すだけだから大丈夫。緊張します。じゃあいきますか、面接。はい、お願いします。人の孤独を解消しエンパワーメントすることに自分が一番やりがいを感じるからっていうのがあります。というのも、そう、昨日は本当に自信がなくて、うん、なんでか分かんないけどね、うんうん、本当に自信がなかったけど、うん、まあでもあの後ちゃんとイナと練習して、そうだよね、で、まあ昨日の夜とか、うん、今日の朝も、うん、まあ、ちゃんと自分で話してみて、うん、自信が出てきたよ、ちょっとずつ。あ、本当、うん、まあでも前日にさ、そう思ってしまうのってあるあるなのかもしれないし、あるあるない、うん、また頑張ろうっていう気持ちになれてるのめっちゃ素晴らしいね。コメント欄で、うん、2回目なのにまだ内定取るのがやばくねみたいに言ってる人、うん、絶対に見返してやる。あ、昨日はそれでめっちゃ落ち込んでたくせに、もう今はもう見返してやる、まあ、そういうことね、思っちゃうのは仕方ないけど、うん、あんまり言わないでね、そういうことは、うん、今頑張ります。昨日の髪型も終わったね。終わりました。大丈夫かな。うん、大丈夫大丈夫。じゃあ終わったので、うん、今からもうすぐ大学行って、うん、一限受けて、うん、また戻ってきます。はい、行ってきます。行ってらっしゃい、頑張ってね。はい、頑張る。バイバイ。おー、おかえり。ただいまでーす。はい、終わりました。おかえり。オフィスに帰ってきたんだね。はい、オフィスに帰ってきました。今からは、今からは先輩のみーさんに面接直前に最後一回練習してもらいます。面接練習、マジで毎回の選考の前にみーさんに見てもらってる。いや、ありがたいね。マジでありがたい。最終確認ってさ、具体的に、ね、話すことを変えたりはしないでしょ。しないしない。でも、朝メイさんと面接練習したじゃん、うん、そこで指摘されたこととか、うん、まあ、昨日のイナトの面接で指摘されたこととかをもう一回確認する。うーん、なんか逆質問を考えてる今。うーん、それどういう指摘とかしたんですか、具体的に。なんか最初は1個の質問に対して 2,3 分喋っちゃったから、はい、まずちょっと、それちょっと結論ファーストにしようみたいなところから始まって、うん、あの子の強みとかいいところとかさ、一緒に働いてたら知ってるやん、はいはい、知ってるけど、そこそこじゃないところって自己 PR しちゃってたから。あー、だから兄さん知ってるからこその、いや、そこじゃないとか、こっちもちょっと言ったら絶対いいよとか言えるわけ。そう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 。あ、なるほど。これやったらなんか伝わらへんみたいな、がちょっと悔しいやん。めっちゃいい子なの知ってるから。確かに。え、今日の朝はちなみにどういう指摘したんですか。え、今日の朝はもう励まししかしない。あ、そう。もう完璧行っておいでみたいな。どんな思いで送り出したんですか。いや、もうあの子が落ちるんやったら就活は。
終わり。おすず鳴ってるよ、うん、おはよう。おはよう。頑張る。こっからですね。うん、まだ1時間。うおー、楽しんでこよう。え、どう今は、うん、あのライブを映ったら自分がどう見えるかチェックしてる。はいはいはい、はい、明るいか、うん、でももう落ち着いていけそう。楽しみ。ああ、めっちゃいい顔してるわ。もうやること全部やったもんね、言って。全部やった。うん。あとは楽しむだけ。じゃあ頑張るね。はい。はい、今面接が終わりました。人の孤独を解消したいっていうことをめっちゃ伝えて、ただその手段としてコミュニケーションを見たい、人の熱狂を見たいっていうのを伝えたかったんですけど、あとまあ泥臭く努力するところも伝えたかったんですけど、結果として人の孤独を解消したいしか伝わってなかったなっていう感じです。まあ、それがどうだろうな、どっちに転ぶかわかんないんですけど、まあ、とにかく今までの面接で一番楽しく会話ができて、自分の本音を話せた面接だったなっていうふうに思うので、悔いはないです。また明日も一個面接があるので、もう今は切り替えてそっちに進めたいと思います。ありがとうございました。まあ、自分の言いたいことは全部伝えられたけど、結果的に人の孤独を解消したいところが一番強いんですけど、そこだけしか残らなかった気がした。あ、まあ、とりあえず明日の演出に備えます。お疲れ様。さっきおすは面接終わって、うん、でさっき大学の授業を受けてて、で今終わって、本当は明日も面接対策をしなきゃいけない。明日ももう一個進んでるやつ受けるから、だけどそれが全然集中できないっていう、うん、でももう今日の面接終わってから何も手につかない。いや、マジめっちゃわかりますね。結局何も手につかないです。え、それは合否を気になってのあれなの？うん、多分不安で押しつぶされそうだった。学校もあって、インターンもあって、第一もの専攻もあって、いやー死んじゃうぜ。頑張ってるよ。頑張りすぎてるぐらい頑張ってるよね。もっと頑張りたい。意欲増し増しこれムキムキ系女子本当ね、もう取らなかったら損するよね、うん、どこの企業も。いやー、もう早く早く就活を終わって、早く動画作りに専念したい。やだ、なんかと何にも頑張れない感じがめっちゃやだ。何かに熱中して時間を忘れるほど熱中したい。ゲームします？しない。あ、しないか。私ゲームハマったことない。あ、指すましようかとかそういう感じ。あ、そういうこと。すいません、しゃべんない。ずっとそうやっていなだりにおすずの元気づけまくって。そうそうそう、そうです。よく分かってくれた。おすずなんとか笑わせたくて。そう、全然笑ってくれない。でも本当にみんなが言ってくれてマジで助かったわ。これ一人だったらもう朝も割れてるわ。いやー、家に帰りたくない。家に帰ったんだってもうさ、考えちゃうもん絶対そのことばっかり。いや、いなち、はい、今おすずいないけどマジでやってるやん、面接練習。どんな感じなの？で、どういうことを言うの？あ、僕は、うん、結構ボロボロに言う感じなんで、もうみんなが優しく言ってくれるから、うん、スーさんの周りが、うん、俺は気にせず生意気に、いや、ここ、うん、なんかビビます。なるほどね、はい、もう最高の材料が整ってるんで。そうだね、まあ、あとは言い方次第。うんうん、どう、心情は？心情さっきとかさ、はい、ガチでちょっともうどうしようみたいな。あ、だけどちょっとあれは心配で、なんか放心状態みたいな、うん、いや、だったよ、はい、多分あれです、途中で話飛んじゃったから、うん、やばいなみたいな感じですよね、うん、しかも頑張って笑ってたけどさ。いやー、そう、もう見えてるよ。いや、今にも泣きそうなのが。いや、もう結果がどうだっても、もうあんだけ頑張ったんですから、その頑張りがもう素晴らしい、そこだけです。まあ、受かっててほしいですけど、つづさんの凄さ僕知ってますから、もう僕が採用しますから、はい、お疲れ様です。お疲れ様です。うん、私も帰る。お疲れ。お疲れ。またね、ゆっくり休んでね。バイバイ。バイバイ。あ、ありがとうございました。楽しかったです。あ、ありがとうございます。
ありがとうございます。嬉しいです。ありがとうございます。今後も頑張っていきますので、よろしくお願いします。失礼いたします。え、何の通りました。おめでとう。え、おめでとう。通った。いや、めっちゃ光栄、光栄。本当に良かった、このミーティングなんて。いや、マジ何泣いてたのまで、本当に。勝手に言って。泣いてたのまで、まだ、安心。まあまあまあ。でも本番までまだ気は抜けない。泣いてもらうまで。